はい、どうも、平瀬です。どうも、カイヌネスです。テンション高いですね。え、何ですか？スニーカーフリーか。はい、エアディオールが表紙だったんで、はい、ちょっと買ったんですけどね。はい、中身ね、はい、全然載ってませんでした。あ、そうなんですか。はい、1ページだけでしたね。あ、エアディオール載ってます。オープニングでこれ言ったっていいですかね、この話。あ、まあまあいいですけど。はい、今日なんですけども、はい、リーク情報が5本ほどありまして、あ、そうですね。はい、で、まあ、1つはピースマイナス1とエアフォースのコラボで、ましたね。はい、まあ、これは第2弾なんですけども、あ、そうですね。はい、私にこれは以前にも開封動画見てもらったら分かると思うんですけど、最初の、はい、やつはうまいことスニーカーで書いてもらってましたんで、はい、まあ、これの第2弾が出るということで、かっこいいですね。はい、今日は紹介したいなと思います。はい、またこちらの方は開封動画の方ね、あ、そうですね、はい、見ていただきたいなと思います。はい、今日は音楽情報の方は、あ、音楽情報は今日ないんですけど、はい、映画の話をちょっとしたいと。あ、そうなんですね。はい、今日はどうね、ブラッド・ピットの話をしたいと。あ、はい、はい、わかりました。はい、このチャンネルではスニーカーやファッションに関するリーク情報や最新のニュース情報を動画でお届けしているチャンネルとなっております。チャンネル登録の方が済みでない方は、この機会にチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。声をお願いします。はい、リーグの一つ目なんですけども、はい、Gドラゴンさんと、はい、ナイキエアフォースワンのコラボということで、はい、パラノイズと、そうですね、はい、いう、はい、モデルになるんですかね。で、こちらの方が、まあ、先ほどね、ちょっとお見せしたように、これが、まあ、第一弾のモデルになるんですけども、はい、まあ、こちらの別カラーが出てくるということなんですね。はい、で、こちらの方がですね、以前ね、これ白じゃないかという噂だったんですけども、そうでしたね。はい、新たに出てきた写真からすると、これシルバーだった。そうでしたね。はい、ちょっとびっくりしました、ね。よく見たら銀でしたね。ねえ。はい、ちょっと怖いことだと思ったんですけど、はい。はい、しかもね、実物のね、投稿もあったんで、はい、ちょっと見てもらいたいんですけど、やっぱり端の部分がやっぱ花びらなんですね。あ、そうですね。1枚だけ欠けてると言いますか。はい、はい。前回の、フィライスが今回先にしてくれた、まあ、12月に買ったものと、まあ、ほぼ同じではないんで。そうですね。はい。まあ、ボディのカラーは銀なんですけど、ソールのカラーはブラックですかね。そうですね。はい。はい、なんで、まあ、前回はブラックのボディにホワイトのソールだったんですけど、今回は、シルバーに対して、アウトソールがブラックって感じですよね。そうですね。それでまたそのペンキが、何ですかね、サイドについているようなデザインになってまして。はい。で、まあ、シューレースの方がね、はい、2つついてまして、そうですね、これは前回と同じで、はい、黒と白がついてます。しかもちょっとファットシューレースなんですよね。あ、そうですね。はい。はい、まあ、これは前回と一緒ですね。一緒です、一緒です。はい。で、スウッシュの部分なんですけど、いわゆるまあ、なんていうんですかね、シワの入ってるようなレーザーが使われてるんです。そうですね。はい。これ前回の、フィライスが持ってたピースマイナス1は、これスウッシュが白やったんですけど、そうです、ね。その時もレーザーはこんな感じでしたよね。あ、そうです、そうです。確かね。はい。はい、まあ、まあ、いわゆるだ前回のモデルでカラーの違うバージョンが来たっていう話ですかね。はい、そうなんですよ。ということはですよ、はい、これはあれですか、また剥がせちゃうモデルなんですかね。ですね、海外のスニーカーサイトを見てますと、はい、おそらくこの銀色は剥がれるだろうっていうふうに書いてました。ただ確認は取れてないらしいんですけど、はい、よく見たら軽くね、クラックしてるじゃないですけど、ちょっとひび割れが入ってるような動画が見れたらしいので、はい、おそらく履いていくうちに剥がれるといいますか、落ちていくというか、ね、まあ、下地が出てくるっていう感じだと思いますね。はい、まあ、下地のカラーが、ね、何色かっていうのはちょっとまだ情報はつかんでないんですけど、ね、おそらく前回同様、まあ、剥げていくだろうっていう話でした、ね。なるほど。はい、まあ、確認は取れてないというふうにちゃんと書いてたんですけど、ソールのね、アウトソールの部分がね、まあ、どういうふうにデザインになってるかっていうのはちょっとわかんないんですけど、はい、はい、前回も結構面白かったです、ね。面白かったですよね。このペンキというか、ペイントあしらったような形になってて、はい、ブラッカーもそうですよ。こんな感じで、ね、加工が入ったような。そういうふうになってるのかなっていうね。ちょっと気になる。なってるんじゃないかな、ね、なってると思うんですよね、はい。はい。となってくると、前回同様であるならば、その、ボックスもまだね、はい、すごかったじゃないですか、前回。あ、そうですね。はい。アートワークが入ってると言いますか。はい。Gドラゴンさんも、まあ、それがまたね、使われるのかなっていう、ちょっと思うんですけど。はい。はい、箱っていうと、まあ、こっちの、ね、こちらの箱になるんですけど、ね、はい、はい、はい。こんなデザインでした。でしたね。はい。まあ、こんな形で来るのかなと思うんですけど。そうですね。はい。ホリデーシーズンの発売で200ドルぐらいでありましたね。そうですね。確かね。はい。まあ、去年も12月に発売されているので、はい。あ、でね、はい、まあ、今回もそうなんじゃないかなと。そうしますよ ね。まあ、スニーカーズも来てほしいですね。そうですね。はい。はい、12月ぐらいに、ね。はい。また前回同様ね、フィアレスが書いたらすごいなっていう。ああ、2回連続ね。そうなんですよ、ね、はい。それがもしあれば、ね、はい、すごいなと思うんですけど。こちらに関してなんですけど、他の角度で、なんていうんですかね、投稿されてる画像とかっていうのは全然なかったんで、はい、まあ、今後まだ情報のキャッチして、はい、こちらまでご紹介したいなと思うんですけど、そうですね。はい、おそらくね、持ってる方のところ今後増えてくると思います。うん、はい。なんで、またその辺もまた、こちらの方で。そうですね。はい、
あ、すいません、今思い出したんですけど、はい、12月じゃなくて11月でした。あ、そうでした。去年はね、はい。なんか12月にめっちゃ書いたイメージがあったんで。去年の11月に開封の儀やってるんで。あ、なるほど。はい。はい、もしよければ、概要欄の方に、関連動画として、こちらの開封動画の方を載っけておきますので、はい、もしよければまだ見てもらいたいと思います。はい。はい、続いてのクリップなんですけども、はい、これは以前もご紹介しているものの、ね、はい、ローカット版になるんですけども、はい、エアジョーダン1ローのクワイ54ということで、はい、以前ご紹介した時はエアジョーダン6の、はい、紹介したんですけど、まあ、その、ね、パターンそのままエアジョーダン1ローに、まあ、落とし込まれてるっていうことですね、はいはいはい、まあ、アフリカンな、まあ、デザインに、まあ、ホワイトのレザーを基調に作られているデザインになっているんですけど、はいはい、まあ、このアフリカなデザインの部分はキャンバスになってまして、そうですね、他の部分は、ね、一応ホワイトレザーになっているみたいですね、うんうん、はい、で、まあ、一応最近よく言ってるんですけど、エアジョーダン1ローによく見られる、シューレースの部分の、まあ、トレンディースイート入ってる部分あるじゃないですか、はい、今回それ入ってましたね、入ってますね、はい、これ今回オフィシャルの、ね、画像でも何でもなくて、はい、持ってる方の、投稿が一つだけあったのを、はいはい、今回紹介してるんですけど、はいはい、あ、そうなんですね、他の、ね、角度の、ね、写真がないので、うん、まあ、何とも言えないんですけど、これを見る限りではかかとは、まあ、あれですかね、刺繍のウィングマークですかね、ウィングマークが刺繍されてる感じですね、はいはい、ですよね、はい、こちらはね、確か7月18日に発売が来てたんで、なるほど、はい、まあ、日本での発売はちょっと分かんないんですけど、そうですね、はい、まあ、エアジョーダン6 と、このエアジョーダン1ローが同時に発売されるかっていうのはちょっと分かんないんですけど、これに関してはね、7月18日って書いてたんで、うん、はい、まあ、またこの辺も情報が分かれば、そうですね、はいはい、またこちらの方でご紹介したいなと思います、はいはい、続きましてのリークなんですけども、はい、こちらはローの方になるんですけども、ね、エアジョーダン1ローのクリムゾンティントということ で、ね、はいはい、これ見た方でもしかしたらピントを来られる方いるかもしれないんですけど、はい、去年ですね、こちらのタイプのハイカットバージョンが出てまして、はい、エアジョーダン1ハイの方で、まあ、クリムゾンっていうのが出てるんですけど、うん、本当にね、このね、ピンクとブラック の掛け合わせのデザインなんですけど、そのままハイのくるぶしをもうカットオフしたようなデザインなんですよ、ね、なるほど、はい、もう片方もそのままで、はい、まあ、一応ね、終端の部分はジャンプマンロゴになってるんですけど、はい、あと先ほど言いました、まあ、かかとの方がね、ウィングロゴになってまして、はい、本当カラーそのままなんですよね、はい、で、これのオフィシャルの画像が来てるので、発売がね、はい、近いんじゃないかっていうふうに書いてましたね。ちょっと面白いことを書いてたんですけど、はい、海外のスニーカー系サイトの、まあ、文章を読んでますと、はい、エアジョーダン1ローに関して、最近 ULC が出たじゃないですか。はい、で、まあ、日本でも発売されまして、まあ、すぐに完売したでしょう、ね、うんうん、はい、ULC を皮切りに、エアジョーダン1ローのなんか人気がね、ちょっとずつ出てきてるっていう書いてたんですよ。ああ、そうなんですか。はい、なんで、エアジョーダン1ローのリリースが最近多いんじゃないかっていう。あ、はい、まあ、前から決まってたと思うんですけど、うん、なんか UNC を代わりにちょっと盛り上がってきてるっていうふうに書いてましたね。なるほど、はい、っていう文章を見ました。はいはいはい、まあ、なんとなくなんですけども、はい、こちらは日本でもなんか発売されそうな気がしますよね、なんとなくね、はいはい、またこのあたりも、まあ、2020年のサマーというふうにもなってるんですけども、はい、詳細が、はいはい、分かりましたらこちらの動画の方でお伝えしたいなと思います。続いてのリーグ情報なんですけども、これちょっとかかとが面白いんですけども、そうですね、はい、はい、エアジョーダンはこちらはミッドになります、はい、シカゴになるんですけども、そうですね、シカゴカラーですよね、はい、ちょっとね、かかと部分がホワイトになっていて、ちょっと面白いなと思うんですね、はい、そうですね、はい、こちらのオフィシャルの写真なので、はい、発売の方が近いんじゃないかと言われてるんですけど、はいはい、まだ、海外の方で発売されるみたいで、日本の発売というのはまだちょっと情報がつかみきれてないんですけど、はい、近日中に来るんじゃないかと言われてるモデルで、いわゆるそのシカゴのカラーを落とし込んでるエアジョーダン1ミッドが来てるんですけど、なるほど、はい、なんかナイキドットコムに来そうな気もしますけどね。そうですね、はい、これシカゴのカラーだったら、いわゆるミッドってね、まあ、意見分かれる時あるんですけど、はい、まあ、なんかなくなりそうな気がしますけどね。そうですね、はい、かっこいいんでこれ、はい、だからこのかかとの白っていうのはちょっとね、あ、面白いなと思います。そうですね、はい、でも先ほどもフィアレスが言ったように、はい、かかとの部分がホワイトになってまして、まあ、正面から見たらね、シカゴのようなカラーに見えるんですけど、そう、まあ、全体通して見るとね、まあ、まあ、シカゴのそのままっていうわけじゃないんですけど、はい、かかとがちょっとね、はい、特徴あるということですね。そうですね、はい、まあ、こちらの方がまた発売が分かれば、そうですね、国内での、ね、発売だったりとかが分かりましたら、ね、はい、またこちらの動画でお伝えしたいなと思いますので、はい、気になる方はチャンネル登録のよろしくお願いいたします。
続いてのリーグなんですけども、はい、こちらナイキ SB ダンクローと、はい、インスタントのコラボですね。ですね、はい、インスタントのお店が25周年ということで、まあ、作られたモデルなんですけど、はい、こちらがね、まあ、ずっとね、リーグで紹介してるんですけど、発売の時期が全然出てこないんですよね。2020年としか出てきてないんですよね。で、あれなんですよね、最近また新しく持ってる方の投稿がありまして、ちょっと見てもらいたいんですけど、見てたらですね、ちょっと知らない情報が一つだけありまして、はい、ちょっとインソール見てもらいたいんですけど、インソールがね、こんな形の、いわゆるその、なんていうんですかね、まあ、路地といいますか、はい、外のなんか道路といいますか、はい、もしかしたらこれ、お店行ったことないんですけど、お店の周りのなんかあれなんですかね、まあ、路地といいますか、わかんないんですけど、そのようなね、なんかデザインに落とし込まれてるインソールなんですよ、ね。はい、結構前に出てたリークの時は、インソール映してる方がいたんですけど、ズームエアって、ズームエアってプリントされてる、なんか灰色のようなインソールだったんで。前はそうでしたね。そうなんですよ。だから今回の新しい投稿を見た時に、多分こちらの方がちゃんとしたバージョンといいますか、発売されるのがこのインソールのカラーなんじゃないかなっていうちょっと思ってるんですけど。そうですね。はい。また、はい、このね、スニーカーの面白いところで言うと、はい、リフレクト素材が使われている部分があって、つま先ですよね、はい、まあ、暗闇で光るというか反射すると、はい、面白いですよ、ね、いうようなデザインになってますね、はい、これがちょっと面白いようになるところなんですけども、それと目が引くのはやっぱりかかとのね、ドックといいますか、そうですね、スカルボーン と、ドックの掛け合わせたデザインなんですけど、はい、これですよね、はい、そうですね、まあ、こちらはね、ちょっと発売がね、まだ分かんないんで、どうなるのかなと思うんですけど、うん、まあ、今年中に発売したと思うんですけどね。そうですね。はい。持ってる方の投稿もちらほら出てきているので、はい。まあ、またこちらも分かれば。はい。でまあ、リリースに関してなんですけど、はい、まあ、期日中って言ってるところもあるんですけど、はい、まあ、おそらく今年後半ということで、はい。はい。いいんじゃないですかね。そうですね。はい。まあ、こちらもまた分かれば。そうですね。はい。また動画の方でお伝えしていきたいなと思います。今日は音楽情報の方はないんですけど、はい。映画でしたね。はい。映画の情報がありまして、はい、ちょっと見てもらいたいんですけど、はい、ブラッド・ピットが、はい、日本の小説家で、伊坂幸太郎さんって言うじゃないですか。はい。伊坂幸太郎さんのマリア・ビートルっていう小説があるんですけど、はい、そちらの方を、ハリウッドリメイクするみたいで、その、ハリウッドリメイクする作品にブラッド・ピットが主演するらしいんですよ。あ、そうなんですか、ね、そうなんですよ、はい。マリア・ビートルっていう作品なんですけど、ハリウッドの映画の方は、バレット・トレインっていう名前になるみたいで、はい、そのマリア・ビートルっていう小説を僕は読んだわけじゃなくて、ちょっと説明してるサイトがあったんで、ちょっとだけ読んだんですけど、はい、まあ、殺し屋がですね、何人か新幹線に乗り込んでまして、はい、東京発、盛岡に行く、新幹線の中で、なんかいろいろ繰り広げられるストーリーらしいんですけど、はい、おそらくアクションって書いてましたね。はい、というのも、この映画の、監督っていうのが、ワイルドスピードを担当した監督であったりとか、はい、あと、ジョン・ウィックの、監督がね、担当してるみたいなんで、デビッド・リーチっていう方がいるんですけど、はい、デビッド・リンチとちょっと間違いそうなんですけど、はい、デビッド・リンチではなくて、はいはい、デビッド・リーチさんらしいんですけど、はい、その方がね、担当するらしいので、はい、まあ、おそらくまあ、アクションだろうなという感じになりますね。はい、あと、海外のサイトを読んでますと、キアヌ・リーブスが主演してたスピードっていう映画だったじゃないですか。ありましたね。あんな感じのテイストになるんじゃないかっていうのがありましたね。あ、そうなんですね。そうなんですよね。はい、って書いてましたね。まあ、ブラッド・ピットがね、これ主演で出るということなんで。これ、日本を舞台にした話になるかどうかっていうのはまだちょっとわかんないんですよね。はい、はい、日本で撮影するのかどうかもわかんないですし、もうアメリカでの話になるのかもしれないですし、はい、っていうことで、話が来てるらしくて、はいはい、おそらくブラッド・ピットが、まあ、まだ撮影に入ってないみたいなんで、まあ、今後まだちらほら情報が出てくると思うんですけど、はい、ちょっと楽しみだな、楽しみですね。伊坂幸太郎さんね、はい、最近ゴールデンスランバーとかを映画館で見たんで、ああ、やってましたね。はい、なんで、まあ、ちょっと楽しみだなと思うんですけどね。うん、ちょっとブラッド・ピットの話をちょっとだけしていいですか。ああ、いいです。ブラッド・ピットの僕、ファッションが好きで、はい、ブラッド・ピットってね、よくね、レーサーライダース着てるんですよ。そうですね。はい。で、そのレザーライダースっていうのが、キャル・クリスチャン・ポエルっていう、ストリア出身で、まあ、イタリアでデザインやってる、まあ、デザイナーがいるんですけど、はい、まあ、いわゆるアルチザン系って言われるね、ブランドの、まあ、ジャンルに入るデザイナーになるんですけど、はい、そのポエルの、レザージャケットを、まあ、よくね、ブラッド・ピットが着てて、はい、日本にね、来日した時に、トンネルズの番組で、はい、ハンマーオークションってあったんですよ。ありましたね。その時にね、ブラッド・ピットが、着てたライダースをね、はい、まあ、ハンマーオークションに出したんですけど、はい、それってね、ポエルのライダースなんですよ。はいはい、で、僕ね、そのポエルが、2004年ぐらいに、はい、買ったブーツがありまして、はい、プレミアータっていう、イタリアのね、ブランドのブーツがあるんですけど、はい、そのプレミアータのデザインを当時、実はポエルが、監修というかデザインの方に
チームにちょっとだけ加わってまして、あ、そうなんですか、ね、その時のモデルを僕未だにまだ持ってるんですよ、ね、あ、そうなんですか、ね、今も履いてまして16年ぐらい経つんですけど全然履いてまして、はい、で、あのかかとの修理をこの間したばっかりなんで、はい、まあエアディオールを取りに行くとき久しぶりにそれ履こうかなと思ったんですけど、なるほど、結構ヒールが高いんでちょっと歩くのしんどいんですけど、はい、走って逃げにくいですよなるほど、はい、なんでまあそのポエルがデザインしてた頃のプレミアーダのまあブーツは16年ぐらいまあ未だに履けてるよっていう話なんですけど、当時結構高かったですけどね、あ、はい、なんですけど、そんなポエルがデザインしてるまあレザーをまあよくブラッドビートが着てるっていう話なんです、はいはいはい、はい、あの冒頭でご紹介させていただきました、はい、あのピースマイナスマン、あのジドラゴンさんのね、はい、あのデザインのエアフォースワンなんですけども、あのこちらの方も続編というか、そうですね、はい、第2弾のやっぱり気になりますね、はい、日本のスニーカーで言ったら僕同じようにしますね、あ、そうですか、はい、はい、あのまたこちらの方もね、あの情報出てきましたらまたあのこちらで動画で紹介していきますので、気になる方はチャンネル登録のよろしくお願いいたします、高評価お願いします、はい、それでは本日は以上になります、ヒアレスでした、はい、ヒアレスでした、さよなら。I'm sorry, but it's evident. You're on your phone 24/7. No reply when I text at 10 past 11. And I swear you only tell me what I wanna hear. The real thoughts buried deep beneath the love and fears. I'm in a muddle, lost inside a puzzle here. Honestly, right now I don't really see no love in here. But I saw something in you, something in us. But I can't see a future without.